大切なんですよ。パニックでしたね。アイドルに触れることができて力を引き出してくれる答えにたどり着けたのかなみたいな。実は各連載が始まるってことが先に決まっていて、じゃあどんなの書きますかねみたいなところからスタートしてて、私もともと本が好きだったんですけど、その書くのは自信なくて、でもやってみましょうって言ってくださって、じゃあやってみようと思って、自信がないから何か強みから持ってこないと書ける気がしなくて、できたのがこのトラペジウムでした。これめちゃくちゃ面白いなと。読者のことを想像して書かれてるんだと思うので、頭の使い方がこう書き手にすごく合ってるというか、自分のポジションとかが、あ、もうこれくらいがもう精一杯だっていう、なんか天井が見えたぐらいの時期でが執筆時期でもあったので、これは最後のチャンスだって思いました。自分の頑張れる最後のチャンス。ものすごく忙しかったんですよね。本当に特殊な環境で書かれていて、そこでもやっぱり乗り越えて書き続けたっていうのが、旗から見てて本当すごいなっていう、自分も頑張んなきゃなっていうふうにすごく励まされた記憶がありますね、はい。自信がないから頑張りたいっていう思いだけで書いた気がします。もともとそのご本人がおっしゃってる、その自分の武器を身につけたいっていう、小説を書くっていうのは他のメンバーがやってなかったことをにトライしてみるっていう、その思いの強さであったり、ある意味その戦略性みたいなところがすごくこう彼女自身をずっとこう奮い立たせていたのかなっていうふうに、はい、見てて思いましたね、はい。発売して1週間ぐらいまでは本当に出したくなかったみたいな、恥ずかしいみたいな気持ちでしたね。どこもかしくも良くないんじゃないかみたいな風に思えてきちゃって、アイドルの私でちょっと批判を浴びた時よりも、小説で批判を浴びるって結構ダメージ強い気がしてて、人として否定されてる感っていうのが出ちゃいそうだったので、怖くて調べられなかったんですけど、徐々に出してよかったっていう思いに変わってきました。大ヒットですね、はい。正直想像をはるかに上回っていて、おかしい数字が出たんですよ。本屋さんにある在庫の数よりも売れてるっていう。女性の、現役のアイドルで、小説書かれて、でもそもそも事例がなかったんですよね。初めてのことにやっぱりチャレンジをしていったので、本当に最初はもうパニックでしたね、はい。学生卒業してお仕事をするようになってから、自分よくやったなって思えたこと一回もなかったので、初めてよく書いたなっていうふうには思いましたし、それは今も思ってますね。当時の自分よくやったっていう、あの時頑張れたから、なんか悔いもないというか、アイドル活動に女性の、しかもアイドルの方で物語を書き上げられた方っていうのは僕は知らなくて、で、あ、こういったものを書かれるんだっていう、そのなんていうか新鮮さと驚きみたいなものがあって、これをやっぱりより多くの人に知っていただきたいとか、見ていただきたいなみたいな思いがその時芽生えて、ご提案していったっていうような流れですかね。たくさんの方に本を買っていただけるだけでもう十分だったんですけど、何か違うものにつながるんだとしたらアニメがいいって正直思ってて、本当に嬉しかったです。高山さんが作られたトラペジウムをこちらでお預かりしてアニメ化するっていうだけではなくて、高山さんと一緒に何かこう新しい作品を、ものづくりをできたらいいなというふうに思ってきました。完成形がご自身の中でのやっぱり頭の中にあるなっていうところから、我々が作ったものに対して僕らとしてはこう思いますけど、高山さんとしてはこう思うのでっていうところでの、なんかすり合わせみたいなところで作っていった部分みたいなところも結構ありましたね。若い
人であったりとか、夢を追いかけているような人たちに届ける映画になってくれたらみたいなところは最初に高山さんも監督も共通認識を持てたので、そこ のスタート地点は足並みが揃ったかなと思います。やっぱりアイドルを目指すそのキラキラした部分とリアルな高校生の持ってる熱量とか感情とかそういった部分がその映像になるって時にどう表現するのかなって、私もすごく期待感というか楽しみにしていました。実際こんな葛藤があるのかなとか、実際こういう壁にぶつかったり、こういういいことも悪いこともあるのかなみたいな部分を、私も作品を通してアイドルに触れることができてすごくいい経験になったなと思っています。私思い入れもあるからすごいなんかこう愛着も湧いて、自信を持ってお届けできるって言い方をもできるんですけど、逆に言うと本当にそれを思ってるからこそ不安なんですよね。私は結構すごい感動したし、なんか書いた人が言うのはなんか変な感じだし、なんか悪い気がしちゃいますけど、正直今そういう感情ですね。自分以外の誰かを応援するというか、力を引き出してくれる、努力することの素晴らしさであったりとか、そういう自分自身が何かをするだけじゃなくて誰かを応援して支えるってことも含めた素晴らしさっていうのが詰まってるなっていうふうに思ったので、アニメーションになった作品を見て最終的に諦めないことって大事だなっていう一つ答えにたどり着けたのかなみたいな。本気になることの尊さというか、本気になることの輝きがやっぱり東優トラペジウム通してあるんじゃないかなと思いますね。小説が出てった時に高山さん自身がおっしゃってたのが、その夢を追いかける過程の重要さっていうのを届けたかったっていう。高校3年生まではアイドルに憧れてたんですよ。だから、それまではアイドルになった後の方が輝く人生だと思うんですけど、実際アイドルになったら高校3年間が一番輝いてるっていうのに気づいたんですね。その理由って何なんだろうっていうハテナを回収したくて書いたのがトラペジウムで、書いていくうちに、あ、夢を叶える過程は素晴らしいんだっていう答えにたどり着きました。大切なんですよこう尊いんですよ学生時代って。なんかそんな思いがトラペジウムを通して伝わったらいいなって思います。夢じゃない、夢で終わらせたくないから現実にする。僕が一番何にもないだろう、君も一番何にもないだろう、僕ら何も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 手にできてないな。東さんは本当に何も分かってないわ。どうしてそこまでしてアイドルになりたいの？分かってる、こんなやつがアイドルになるべきじゃないってことぐらい。トラペジウム